いやー疲れたな。なんか月曜日って疲れますよね。なんか雨降りそうだしな。今週天気悪いんですよね。そうなんだよな。はい。ひろしさんは土曜日どっか飲み行ったんですか？まあ久々に朝まで行っちゃったね。でも今日給料日なのに土曜日お金あったんですか？失礼なやつだな。俺が職人一本で飯食ってると思ってんのか？違うんですか？パチンコだよ。ズキューン。でも通算したら絶対赤字ですよね。なんでそんな俺を舐めれるの？そんな負けてると思う？だってお金ないってひろしさんの口癖じゃないですか。うるせえ。イカ。タコです。太郎です。引っかかった。太郎。はい。道具、電動工具しまった？いや、外に出してます。じゃあ早くしまってこいよ。クラゲ。イカです。タコです。太郎です。何言ってんだお前は。行けよ。はい。降ってきたな。あれ、菊池さん。タバコ濡れちゃいますよ。しまえよじゃあ。バカ。もっとひねってください。